ピントが合わない。え？え？え、やばい。めっちゃ可愛かった今の。ねこれ何？これ何？これ何？赤ちゃんだからね。俺がバスケの時代にやってたやつじゃない？これ周り見ようとしてさ、とりあえず首振っときゃいいんじゃねって言って。お前元バスケ部？あ、可愛い。可愛い。やばい。あ、小鳥ちゃんが。やばい、やばい。やばい。やばい気がする。ね、あ、小鳥ちゃんやめて。絶対ダメ、絶対ダメ。こっちおいで。あ、可愛い。やばい。なんか大人みたいなことやってる。英語でこれな。